この動画をご覧いただきましてありがとうございます。先週に引き続きましてフランス北部アミアンの飲みの市です。前回動画がとても長くなりそうだったので、こちらの動画の最後に購入品の紹介をさせていただいております。チャプターで飛ばせるようにはしてありますが、最後までご覧いただけますと嬉しいです。昔の洗面台セットのようです。このような陶器で手や顔を洗ったらなんだか優雅ですね。こちらのスタンドで何か良いものが見つかりそうな予感がします。サンタマーエ・アマージュのソーシエルです。その昔ソースを入れていた器だからソーシエルと名付けられています。私は主に花瓶として使うことが多いのですが、果物を入れるなど工夫次第で楽しめるのがこの器の魅力です。ムーランデル・エ・アマージュです。バドンビレです。こちらの絵と色がとても気に入りました。こちらの窯元はあまり見かけないのですが、素材はテール・ド・フェールかと思われます。シリーズ名はテルミドールです。育児用品の横にお皿が売られているのも面白いですね。窯元は分かりませんでしたが、洗ったらきれいになる予感がします。このシリーズ大好きなんです。ロンシャンのコキーユシリーズです。小さな調味料入れ、食卓が楽しくなりそうですね。さまざまなものが売られている飲みの市。似たような商品が並んでいるのを見るのも面白いです。こちらにはぬいぐるみがたくさんありました。テディベアをコレクションにしている方もいらして、ぬいぐるみの世界も奥が深そうですね。薬の瓶でしょうか。緑の植物を入れて飾ると綺麗なので、ちょっと欲しいなと思っているアイテムです。ブロカントではよく見かけるバイオリンのスタンドです。改めてフランスは芸術大国だなと思う瞬間です。バイオリンを少しだけ習ったことがあるのですが、あまりにも才能がなさすぎて諦めてしまいました。犬と一緒に散策をしている方も多く、可愛いので癒されました。ランチをした時に飲み友さんの一人が戦利品を見せてくださいました。こちらはアイロン置きだそうです。昔はアイロンを電気ではなく自ら温め、そのアイロンを一時的に置く台としてこのようなアイロン置きが作られたようです。このようなものが存在していることさえ知らなかったので、さすがだなと思いました。もう一つのこちらは
キャンドルを消した後、ホコリなどがかぶらないようにしておくキャンドル用の蓋だそうです。ちょっとした小さな道具にも繊細な装飾が施されていて、フランス人は優雅だなと思いました。のみともさんの他の戦利品はぜひインスタグラムをご覧になってください。一緒に散策をしたもう一人ののみともさんも素晴らしい戦利品をインスタグラムに投稿しているので、ぜひそちらも見てください。お二人のインスタグラムのリンクはこの動画の概要欄に貼ってあります。こちらには立派な置物が売られていました。大きなのみの市ならではの出品だなと思いました。パリに戻り、オトユ地区のブロカントへ行ってきました。パリ16区にあるオトユはアール・ヌーボーの装飾やオスマン建築が美しい高級住宅街です。1991年にレ・ザンコニュというアーティストが歌ったオトユ・ヌイ・パシーという歌があるのですが、曲の題名にある3つの地区は代表的な高級住宅街とされていて、それを皮肉った面白い曲となっています。高級住宅街で暮らすのは楽じゃないよねというフレンチジョークの混じった曲です。私は今でもオトイユやヌイ、パッシーを通るとこの曲を思い出してしまいます。サルグミンヌです。ソースを乗せられるように区切られているのでしょうか。変わった形をしていますね。アスパラガスに良さそうです。こちらは昔パリにあったブティックエミール・ブルジョアのバックスタンプでした。どうやらこの2枚のお皿はこちらのアンティークショップの商品のようでした。なんだか昔の貴族のお屋敷の倉庫にでも入り込んでしまった気分です。パリにはこのようなアンティークショップが点在しています。食器もいくつか置いてありますね。磁器製品が多いでしょうか。こちらに少しファイアンス陶器がありそうです。ジアンです。綺麗な絵柄ですね。飲みの市のない平日や寒い季節はアンティークショップに行きたいと思っているので、今後もいくつかアンティークショップを紹介できたらなと思っています。アミアンで購入した商品の紹介です。バドンビレのミュールシリーズです。ミュールとはフランス語で黒いちごという意味です。2枚販売していて、こちらの1枚だけ欲しかったのですが、お店の方がやはり2枚一緒に販売したかったのと、2枚買うと少し安くなったので2枚とも購入いたしました。クレユエ・モントローのリノットシリーズです。こちらのシリーズは前々回の動画シャトゥの飲みの市で購入したシリーズです。このケーキスタンドは欠けがあって状態があまり良くなかったのですが、とても好きなシリーズなので
購入してしまいました。もう一つ違うスタンドでしたが、同じクレイユーエモントローのイノットシリーズを見つけたので購入いたしました。大きめのお皿になります。バックスタンプはなかったのですが、私が持っているクレール・フォンテーヌのルイ15世シリーズにとてもよく似ているので、そのシリーズなのではないかなと思っています。フランス人の義理の母がよくひし形のものはラビエではなくバターを入れるブーリエよと言っていたので、こちらはもしかしたらブーリエと呼ぶべきなのかもしれません。こちらのラビエは暗い時に購入したのでシミがよくわかりませんでした。やはり暗い時に懐中電灯で照らしてみても分かりづらいシミなどがあるので、早朝の散策は難しいなと思った一枚です。ディゴワン・サルグミーヌのラビエです。少しだけ欠けがあるのですが、表からはあまり見えないので気になりません。以前から可愛いなと思っていたシリーズなので購入できて嬉しかったです。以前歯ブラシ用に作られた器でしょうか。石鹸受けでも良いと思います。私はすでにこの形のものを一つ持っているのですが、ペンなどの文房具を置いています。窯元はリュネビルです。鳥の絵がとても可愛いと思いました。私にしてはちょっといつもと違う絵柄の雰囲気のものを購入しました。こちらの窯元もリュネビルです。2つともそれぞれ違った良さがあるなと思いました。シリーズ名のフロックスは植物の名前のようです。サンタマエ・アマージュ・ジャルディニエールシリーズです。このシリーズは以前よりパリの飲みの市で時々見かけていて素敵だなと思っていたのですが、なかなか買う機会がありませんでした。今回やっと初めての購入となります。一目見た瞬間、わあ綺麗だなと思ったこちらはリュネビルです。大皿もあったのですが、ちょっと私にとっては高額だったので、こちらの小さなお皿1枚だけ購入しました。サンタマエ・アマージュのカンパニュールシリーズです。カンパニュールは日本語で言うとカンパヌラのことです。このシリーズの緑色を以前より探していたので、とても嬉しい出会いでした。少し前に配信したベセルヴィンテージさんのセールの時にこの同じシリーズの青色を購入したことがあります。こちらが同じシリーズの青色のスープ皿です。描く面積が違うので花の大きさが違います。まるで違うシリーズのような雰囲気ですね。こちらも以前より
ずっと欲しいと思っていたアマンディノワーズのミュゲシリーズです。ミュゲとはスズランのことを意味します。シャトゥの飲みの市の時にも書きましたが、5月1日はスズランの日となっています。その5月1日にサラダなどを入れて食卓に出したいと思います。季節の行事に合わせた食器が集まってきたら嬉しいなと思っています。こちらの窯元はサンタマンになります。このシリーズ名を英語読みするとデイジー、ひなぎくという意味ですが、あまりひなぎくっぽく見えないので、もしかしたら違う花なのでしょうか。シリーズ名の意味をご存知の方がいらっしゃったら教えてください。ジアンのチューリップシリーズです。このシリーズも飲みの市で時々見かけるのですが、購入したことはまだありませんでした。今回このお皿のちょっと枯れた感じの色味がとてもいいなと思いました。バックスタンプからしてもほぼアンティークの域に入っているのではないかなと思っています。ディゴアン・サルグミンヌブローニュシリーズです。このブローニュシリーズもディゴアンの中で私が好きなシリーズの一つです。丸みを帯びたお皿の形も可愛いなと思っています。メインディッシュというよりは果物やお菓子を乗せた方が可愛いかなと思っています。このお皿にバックスタンプはなかったのですが、バラの絵が可愛いなと思って購入しました。大きさもデザート皿サイズなので便利そうです。今回購入した中で一番高額だったこちらのコンポティエ、クレイユエ・モントローです。すごく悩んだのですが、以前見かけた時より少し値引きしていたので思わず買ってしまいました。シャンティ城が描かれています。シャンティは北部にあり、パリから車や電車で1時間ほどで行かれます。とても美しいお城なので、パリ近郊の観光地としておすすめです。そしてこちらはロンシャンの呼吸シリーズです。取っ手のところやいろいろなところが欠けているのですが、これをなんと無料でいただけました。午後に入り、皆さん片付け始める直前で雨も降りそうだったので、お店の方も持って行ってほしいと思っていたのかもしれません。でも私にとってこの呼吸シリーズは大好きで、以前よりインターネットでも探していたので、とても嬉しかったです。状態が非常に悪かったので、10ユーロを切っていたらいいなと思っていたら、お店の方の方から無料でいいよ、プレゼントにするよと言ってくださいました。巡り会えたことと譲ってくださったことに大変感謝をしております。以前 YouTuber のリリーさんが鉢植えカバーに使っていて素敵だなと思っていました。私もスーピエールや
レギュミエの使い方をいろいろ工夫して楽しんでいきたいと思います。見ていただきまして本当にありがとうございました。こちらは最後にもう一度アミヤの飲みの市の様子です。もしよろしければチャンネル登録をしていただけますと励みになるので嬉しいです。